私が乗っておりますのは南海高野線の各駅停車です。この各駅停車は尋常じゃないレベルの退避を行うそうです。今回はこの各駅停車でナンバーを目指します。急行1本の通過待ちを行いましたが、これはまだ序の口です。ここからこの各駅停車の退避はさらにエスカレートしていくのです。まずは1本目、区間急行の発車です。続いて急行の発車。見た目はボロ、いえ、味があるのにインバーター音がする不思議な電車が発車していきます。そして3本目となる準急行の発車。通算6本目となります。10分程度放置プレイを受けた後、ようやくの出発です。栄東駅からわずか4駅、住吉東駅に到着です。住吉東です。特急急行準急行通過のため当駅8時4分発です。発車までお待ちください。
住吉東駅では通過列車の待機だけではなく、もう一つ奇妙な光景を見ることができるそうです。それは一体何でしょうか。なんということでしょう。南海電車の線路の上を路面電車が通過しています。そう、ここ住吉東駅では南海電車の線路の上を通過するちんちん電車の様子を見ることができるのです。帰りますおります。ご注意ください。ただいまですね、岸の外玉に停車中です。この岸の外玉を出発すると、いよいよ南海本線と合流し、難波まではもう少しとなります。ここから先はもう大設備はありませんので、全力で逃げ切るしかありません。つまり、もうこの各駅停車はもう何者にも抜かされることはもうないんですよね。と思っていたら、こちら左側、なんということでしょう。これ南海本線の普通車なんですよね。こう今宮恵比寿という駅はですね、南海高野線にしかホームがありませんので、南海本線の普通車はですね、通過してしまうんですよね。出口は右側です。扉にご注意ください。というわけで本日はご視聴ありがとうございました。面白いと思ったら高評価、チャンネル登録をお願いします。面白くないと思ったら遠慮なくバッドボタンを押してください。それではさようなら。